ヘイブン元気ですか、シカゴプロ無事終えました。で、まあ、結果から言うと、まあ、これを勝ち取ることができました。6位ファーストホールを割れて、まあ、トップ6に入れました。まあ、なんとか無事日本に何かを持って帰れることができました。で、まあ、悔しいんですけど、まあ、いろいろ選手もあって、その中でやっぱりなんかいろんな人から、まあ、トップ10にすら今回は入れないだろうとか、まあ、シカゴプロの方が選手のラインナップ見ても、まあ、規模とか見てもアトランタプロよりもっともっと上だったので、まあ場違いだとかいろいろ言われて、まあ、これを勝ち取れたのはなんか自分が信じていたこと、自分が思っていた自分を少しでも結果で見せれて、まあ、すごい良かったなっていうか、安心とかもあるし、なんか、どっちかっていうとでもやっぱりこっち渡ってきて、まあ、アトランタもシカゴもどっちも優勝しに来たので、やっぱり悔しいですよね。ファーストコール呼ばれてもっともっと中に食い込みたい。でもやっぱりトップに立った選手、優勝させた選手、本当におめでとうございます。もう素晴らしいフィジークで、やっぱり、まあ、違いはまあサイズですね、まあ、簡単に言うと。だから、まあ、サイズはまあ徐々に後にはつくので、まあ、ジャッジからもフィードバックもらって、まあ、結局はまあ時間の問題っていうのがまあ今回の旅で分かりました。必ず、まあ、時間が経っても、まあ、こういう海外戦でも圧倒的に優勝できるような体はできます。はい、皆さん今後も期待しててください。今回いろんなチャレンジがあって、先週も大会あって、今週も大会があって、で、なんかアトランタプロ結果は良くなかったので、いろいろ後から言われたりはしたんですけど、正直アトランタプロの体はもう完全にピークに入ってました。もうコンディションも全部、まあ、どう考えても過去ベストのフィジーク、あの時点では、まあ、少し調整できることは前のアトランタプロの結果動画でも話したんですけど、まあ、多少カラーリングが薄かったとか、まあ、ポージングが少しなんか慣れがあんまりなかったとか、まあ、あったんですけど、今回のシカゴプロの体と、まあ、後で写真とかで比較しても、まあ、一緒ですね。はい、アトランタでピークして、そのピークをずっともう食事とか一切妥協せずに、もう食事をしっかり全部取って、運動もしっかりして、有酸素も全部こなして、シカゴプロも無事同じピークを迎えれました。なのでシカゴでは、まあ、もちろん少し微調整とかあったんですけど、まあ、色がもう少し濃かったとか、まあ、ポージングを少し変えたとか、まあ、ただあまりにもたくさんの要素があって、まあ、ライティングとかジャッジとか選手のラインナップとかでもいろいろ変わるので、正直な話、今回のシカゴプロの体、そしてパフォーマンスをそのままアトランタプロに当てても結果はアトランタプロでは変わらなかったと思います。本当にそれが正直な思いだから、ちょっと複雑な、今回すごい経験として得れたのは、すごい勝つと思ってた大会にファーストコールすら呼ばれなくて、それでもなんか最後まで諦めないっていうか、諦めるしかなかったんですけど、そのなんかタフなメンタリティ、結構その後はまあいろいろ考えたりはしたんですけど、いろいろ考えた中で、僕は自分の作ってきたものを信じてるし、まあ、たったの1回の悪い結果で諦めないし、まあ、シカゴプロで見せてやればいいじゃんっていう感じで思ってました。まあ、トップ6とか入ると、まあ、真横にその優勝した選手とか、まあ、トップの選手がいるわけなんですよ。で、なんかすごい優勝が近いような遠いような、でも本当にステージ立って、楽しかった。もう一切後悔ない、結果とか関係なく、もうこの経験は、一生忘れないし、新しい友達もたくさんできたし、この経験が大事だったのかなと思いますし、まあ、今後もこういうちょっと馬鹿げた挑戦もやり続けます。まあ、皆さん結構馬鹿げた挑戦と思ってるかもしれないですけど、自分の中ではなんか普通だと思ってて、なんか勝てると思う大会しか出ないし、まあ、今回は勝てなかったんですけど、まあ、大事なのは成長とかってかっこよくも言いたいんですけど、やっぱり結果で決まるスポーツなんですよ、これは。だから僕は結果を求めて、もっともっと努力して、まあ、諦めないです。結果っていうのは自分のコントロールの範囲内にないっていうのが、このアトランタプロ、シカゴプロ、同じようなフィジークで出て結果がまるで違う、まあ、そういうのもあるんだなっていうのもあるし、ただ自分のコントロールできることは
少しずつでも成長すること、まあ、少しずつでもずっと成長できてれば、まあ、それができてる選手が、まあ、常にトップに立ってるんだなっていうのがすごい実感できました。優勝する選手とか常にトップ5入る選手とか、だから今後も皆さん、引き続き期待しててください。ちょっとヒヤッとさせてしまったかもしれないけど今回の旅で、うん、まあ、最後は少しね嬉しい結果が出せたので、このノリで1ヶ月後に東京プロがあります、まあ、そこで今回得た貴重な経験を全部ぶつけて必ず東京プロは優勝してオリンピアクオリファイします。もうなんか怖いものはないし、なんか本当に東京プロっていうのは、まあ、自分のためでもあるんですけど、実は東京プロのステージ立った時点では僕が国内日本で大会出るのが3年ぶりになります。3年間、なので東京プロは自分のためでもあるんですけど、皆さんのためでもある大会なので、もうそこは一切妥協せずに、僕は自分のベストを出せば東京プロは優勝できるのに十分だと思ってます。皆さん大会の動画とかお楽しみに。まだすぐ日本には帰らないです。ちょっとね、観光とかも少ししたいので、まあ、そういうのもまあ皆さん見たいのかな。もし見たければ LIKE とかで教えてください。コメント欄に皆さんいつも通りご自由にコメントしてください。そしてまだまだすごいことはたくさん起こります。それを見逃したくないならサブスクライブ登録もよろしくお願いします。次の動画でお会いしましょう。 Work hard, see results. Thanks for watching and I'll see you again soon. Bye.